はい、今日の企画ですね、11月24日、バリエーション40億で M&A された、ポート株式会社の春日さんと、その M&A 案件をですね、コーディネートされたビルゲートの吉岡さんにお越しいただきました。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。まず春日さん、最近 YouTube チャンネル出過ぎ。積極的な IR 活動。あえてなんですね。あえてです。はいはいはい。最近会社の IR の情報全部 YouTube で。うん、皆さん概要欄にですね貼ってますんで、ポート社としてその IR サイトとは別で IR 解説。そうですそうですそうです。YouTube。IR 解説のための YouTube チャンネル。うんうん、皆さんぜひこれチェックしていただいて。春日さん、今回バリエーション40億。はい、過去結構15億20億規模のやってますけど、過去最高の、そうです、過去最高バリエーションの M&A と。そうです。 M&A バンクで見ましたよ。ありがとうございます。こっち先に出てくれよ。すいません。コーディネートされたのが吉岡さんということですからね、はい、今回、来ていただいて、その舞台裏聞いてても大丈夫ですかね。はい、はい、聞いてくださいますんでよろしくお願いします。まずは今回 の、まあその概要的なディールの表向きなところを春日さんから話してもらってもいいですか。我々ですね、マッチングの DX 事業をですね、うん、展開しておりまして、就職、リフォーム、カードローン、この3領域でですね、うん、事業を展開しています。来期 の、 最終年度、まあ、中期経営計画3カ年やってますので、ね、うんうんうん、その3カ年の最終年度で、売上高100億円、うん、EBITDA 20億円っていうのを突破するというところに向けてですね、やってまして、うん、で既存の事業も成長してまして、順調に成長してるんですけれども、うん、加えてM&A によるグロースというところも常に考えてました、うんうん、マッチング DX 事業の新たな柱としてエネルギー領域、うんうん、この領域に参入していこうというところ、ね、再エネと呼ばれるところですよね。まさにそうですね。新電力でしたりとか、まあ、再エネ、そういったものを推進していく、うんうん、そういったエネルギー領域に参入していこうというところの一つとしてですね、うん、その中核事業となる株式会社 INE、うん、この会社をですね M&A させていただきました、うんうん、はい、評価額を40億で評価して、パーセンテージを実は半分、そうですね、まあ、だけというのか半分もというのか分かんないですけど、うん、まず約 51% というところの、過半数を譲渡でいただきまして、うんうん、そちらからですねまず我々の子会社に、うん、させていただいて、うん、共にグロースさせていくというところに向かってですね、うん、今やっているところですね。 51% 取得して、その経営陣の人たちがもうまま残るっていう、全員残ります。なので社長も残っていただいて、一緒に会社をまず伸ばすというところに向けてやっていきますので、組織も一切変更なく、うんうん、まあ、私だけ取締役に入らせていただきますけど、うん、なるほど。残りの約20億分のバリエーションの分がまあ残してると思うんですけど、これっていうのは、まあ、やっぱり段階的に買うのを前提に、もしくは IPO とかも可能性としては、まあ、そうですね、さまざまな選択肢あるよねというところがまず大前提としてあって、うん、ははは、 INE 社、うん、前期で、売上高約32億、うん、で、営業利益 EBITDA で 5.9 億、すげえ、だから約 20% ですよね。そうですそうです、まあ、今期、それがさらに増収増益を今想定しているので、うん、まあ、そういった意味で言うと、まあ、非常にいいチームだと思うんですよ、うん、じゃないと、まあ、それだけの業績出せませんから、うん、なのでそういったメンバーたちと一緒に仕事をさせてもらいたいっていうところのところも含めて、今回のこの資本設計からスタートするという、うん、方向ですね、うんうん、INE の、伊藤社長でしたよね、はい、1回か2回かお食事もさせていただいたんですけど、もうすごいですね。すごいですね、うん、洗練されたウェブのマーケティングと、うん、その後 の、 いわゆるこう完全内製型のインサイドセールス、うん、この組み合わせですね、うん、ここはもう非常に素晴らしい会社です。めっちゃ余談な話していいですか。バフェットの掟っていう本を読んでるんですけど、はい、バフェットはめちゃくちゃ信頼をベースに M&A してるっていう、うん、その意外な側面を見てですね、うん、未来のバフェットいろいろありますね。西郷隆盛って西郷隆盛の回もぜひ見てもらいたいんですけどね。それがなん と、吉岡さんがコーディネートしたんですけど、これっていうのはごめんなさい、いろんなパターンあると思うんですけど、吉岡さんの方から連絡といいますか、そのなんか提案があったって感じなんですよね。あ、そうですね。でもう春日さん豆なんで、うん、結構定期的にメッセンジャーで吉岡さんナイスかナイスかってもう言われ続けてるんで、 M&A の第一葬儀やっぱ春日さんのところがあるんですよ。でやっぱりドアーズの M&A も、就活会議の M&A も印象的でしたし、うん、やっぱりもうこのメディア領域とかマッチング領域とかにおいて積極的に M&A するぞってもうポートさんっていうところが、うん、もう私の頭
頭に焼き付いておりましたので、まず速やかにご連絡差し上げたという。なるほど。メディアとかマッチング領域が吉岡さんのところに例えば手元に相談が来たってなったら、うん、脳内 SEO1 位はポートパスが。そうですね、相当上位表示されてるんじゃないかなと思います。脳内 SEO って結構いい表現だと思うんですけど、どうですか。大好きです、ね、大好きです、はい、エネルギー領域っていうのもむちゃくちゃいいなと思って、うん、もうそこはもうピンと、でこの利益のサイズ感かつこの領域、春日さんだみたいな感じで、もう一択、はい、まあ、売り主さんにとって選択肢最大化するっていうところなので、リスト自体は50社以上は、しっかり、はい、でも出せるところも相当限られてるんで、そっかそっか、はい、大きなディールサイズなので、ファンド含め、一旦50社リストを作成させていただいたような感じです、うんうんうん、一発目に何人何社ぐらいに送ったんですか、その春日さん含めて。結構伊藤さんの、ご要望も、アイアミュー社長の、はい、結構絞って進めていきたいとか、これはもう好みの問題なんですけど、うんうん、ファンドではなく、事業会社で一緒にやっていくことを想定して、素敵な経営者の中でやっていきたいっていうような、お話があったので、うん、なんで最初もかなり絞ってるので、うん、初期段階だと、はい、多分5社前後ぐらいだと思います。その5分の1にもちろんその春日さんも書いてるわけですね。もちろんそうです、はい、僕がリリース見たのが11月24日ポーツ社から適時開示が出たと思うんですけども、これで出て どのぐらいから始まったんですか。スケジュールの、ところでいきますと、私自身は本当の最初の最初でいくと、うん、2021年の1月に、うん、伊藤さんとお寿司食べながら、うん、ちょっと会社の未来についていろいろ相談したいみたいな、うん、ところでお食事させていただいて、うん、でその後春日さんと、伊藤さんが打ち合わせされてたのが、うん、4月の、に後半ぐらいだと思います。お、つまりいわゆるトップ会談的な。あ、そうです、はい、プーチンとブッシュ的ないや、まさにあっちだこの規模のディールを、はい、まあ、大体その、いや社長同士がお会いしてだから半年ぐらいってことか。じゃ超ライトなのから始まったら早いですね。早いですね。 DD がだから 2,3 ヶ月ぐらいでしたね、はい、全人で。うん、はい、ではお互い早くないとこれ進まないですもんね、はい、初期接触から意向表明出るスケジュールがもう、3ヶ月ぐらいだったので、うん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 、早かったですね。うん、はい、どのぐらいの段階でその自分の心では行くぞっていうのが変わってきました。エネルギーの領域ってもう我々リフォームの領域で事業やってるので、もう間違いなく親和性が高いんですよ。そっかそっか、セットですもんね。そうです、そうです。例えばまあリフォームしたお客さんに、うん、まあ、電力とか太陽光とか蓄電池とか、うん、まあ、これからがまさに未来のこうスマートホーム作りに貢献できるわけですよね。まあ、そういったところでいうとエネルギーはもう参入しようって決めてるので、うん、こう M&A のお話を聞いた時に、うん、あ、この領域はまずマッチするなというのはありました、うん、最初から前のめり感すごいありました。どんな感じ、どんな感じ、結構春日さん初期のリアクションで割と私のこの領域は多分興味ないんだろうな、いらなさそうだなとか全部にね食いついてたら時間どんだけだったらですもんね。そうですね、そうですね。あと春日さんの中でもマップっていうか、こういうところあるよね、こういうところあるよねみたいな、まあ、ショートリスト的なのも含めて、まあ、あるわけですもんね。そうですね、もちろん自分たちでも M&A の対象先になる可能性のある企業さんには積極的にご連絡してるので、うん、はいはいはい、この領域に攻めたいなっていうのはもう決まってるんですよね、大枠は。はい、でかつ、まあ、今回のようなこう会社さんの業績規模の会社さんってなかなか出会えないじゃないですか、うんうんうん、そもそもレアですよね。でまあ、一方我々も M&A の戦略としては売上高で10億以上またはまあ EBITDA で2億以上、まあ、こういったこう基準ラインっていうのを一定程度作って M&A ソーシングしてるんですよ、うん、そのレンジに入ってくる会社自体がまあそもそも少ないので、かつその領域が合ってるってなるともう本当に希少になりますね、うんうん、はい、吉岡さんから来たら記憶にあったんですよね、春日さんがその規模のその EBITDA を買いたいっていうのは、まあ、理解してたわけですもんね、はい、そうですね、脳内 SEO で1位なので、そこはすぐっていうところ食べないでください、それですね。であと我々もやっぱり、うん、まあ、売り主さんとの接触って、うん、ウェブ問い合わせは3割ぐらいで、うん、もう7割がリファラルなんですね、紹介とか、はい、やはりこの規模の案件が社長から自らなんかお問い合わせフォーム入れてくるってことあんまりないかなっていう。で、もともと私ももう伊藤社長6、7年前ぐらいから、知り合いで、まあ、定期的に会食とかさせていただく中で、まあ、そういう風になっていたっていうところなので、まあ、そこはなかなか、はい、私も出会えないところだ
でしたね、はい、もう自分たちから行ってそういった読みを獲得できる会社もありますけど、うん、まず仲介の会社さんから相談したいっていう方と売り主さんもやっぱりいらっしゃるじゃないですか、うんうん、なんでやっぱり両軸でアプローチしてますね、うんうん、昨年もM&Aバンクさんからご紹介いただいた株式会社ドアーズを M&A してるんで、 あれ M&A バンクからの紹介だったんですね。そうです売り主の会社さんもなんだ経済合理性その1点だけ見たら、まあ、それこそフィーで数千万下手したら億かかる可能性もあると、あのサイズによっては、まあ、それでもなんかやっぱりその間に入ってくれる方に期待したいで使いたいっていう人の方がもうなんか半数以上なんですもんね。やっぱでも ありますよね、うん、これまさに M&A って非日常領域なので、うん、はい、あのやっぱ人生で1回、まあ、2回、まあ、その程度なのでやはりその伴走者がいた方がいいっていう方もやっぱりいらっしゃいますよね。さすが非日常ビジネスやってる社長も、はい、M&A もあの領域は入ってます。入ってるでもまあ自分たちで M&A してるんで、これ吉永さん入ってくるかもしれないですよ、この領域に一緒に盛り上げてくれます。いやいや、いやるウィルゲートとしても過去最大規模評価の、あ、そうですね、MA なんでしょうか。はい、で今、2年で27件決まっておりまして、で今まではジーニーさんがビジネスアーチテクノロジー買ったっていうところの11億円が我々のギネスだったんですけど、今回評価額としては40億円ということで、もう圧倒的ギネスを塗り替えたというような感じ、うん、ジーニークローさん聞きましたか、圧倒的に塗り替えられましたからね今吉岡さんこの力強い今の、そうです、そうです、クローさん次狙っていきましょう、はい、これ2年2ヶ月で27件、ね、はい、ってことは、26件だから月1件、月1件ペース以上、はい、コツコツやっております。何人でやってるんでしたっけこれ、今吉岡さん1人ですよね、これ1人で、いやそれめっちゃよく言われるんですけど本当に私を支えてくれる優秀なメンバーがいまして、うん、で私仕込み込みでいくと今8人です。はい、でも最近増えてるんで、もともとは5人ぐらいでやってたんですけれども、はい、今後もっと大きくしていこうと。吉岡さんのフェイスブックで見たことある、M&A コンサルタント募集してますみたいな。あ、そうです、はい、ひたすら採用に燃えてるというか、直接吉岡さんに相談、つまり、まあ、それも含めてリファラルというならば、全体の どのぐらいがリファラルできます？まあ、デジタルマーケティングの会社なので、はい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 、3割がウェブ経由で、はい、7割が、リファラルです、うんうん、で7割のリファラルも結構本当バラバラで、うん、まあ、私の、直接の、知り合いが今回のような形で相談いただくこともあれば、うん、まあ、ちょっと笑い話ですけど、うん、幼稚園のパパ友一人しかいないんですけど、うん、その人の紹介で1件決まってたりとか、とかあとあの ポケモン GO を一緒にやってた、はいはい、あのポケモントレーナーからの紹介であの決まったりとか、結構なんか想像しない覚悟での リファラルがあったり、ポケモンフレンズからどんな案件来るんですか結構ウェブメディアの非常に有力な利益出ている案件なんで、はいはい、なんかね、ポケモン交換みたいな株式交換とかそんな話違うかそうだ、でエンジェル投資家の方とかエグジット経験者の方にやっぱりあの後輩が人生相談するみたいなところとか、結構あの社外取締役とか公認会計士の方からのご紹介、あと同業他社さんからも結構吉岡さんだったらこの案件得意っすよねみたいな形で来るっていうような形なんで、まあそういうようなところが積み重なってって形 で勝ちパターンあるのかなと思ったら結構バラバラなんですよ、はい、なんで再現性っていうところが今後いかにこう作っていくかっていうところで、まあ今後のうちもあのプロモーション強化していって、うん、もう少しあの再現性がある形で数字を作っていきたいなと、うん、ははでも月にどのぐらい来るんですか相談が。だいたい20件ぐらいは、ご相談が来ておりまして、で仲介契約ベースですと、10件から15件ぐらい毎月締結させていただいているっていう形ですね、うんうん、なるほど、そっか、やっぱりなんか難しそうだなって案件もぶっちゃけありますよね。あ、そうです、なので今、売り主さんは、2年で、500社で、買い主さんが1200社っていうような形です、うん、買いますよって意思表明してる人たち。そうですね、あのアンケートをしっかり答えていて、何が欲しいかっていうところが分かってる会社さんが1200社あるって感じです、アンケート取ってるんですね、はい、連絡できるベースとかだと9000社ぐらいあるって感じですね。うわ、はい、本当に買える、そして買える意思があるっていう会社って本当に限られますよね。あ、そうですね、そこで一番声がでかいのがマッチングのですね、マッチングのビジネスはってことですなるほど、全部じゃないと思う、はいはいはい、ちなみに結構40億の、評価額で、とはいえその半分で20億じゃないですか、交渉ごとっていうのは誰がやるんですか。あ、でここで僕本当にあのポートさん、並びにあの春日さんのすごい、ところなんですけれども、うん、やっぱ10回 M&A 経験が、あるので、そうそうそう、やっぱりいろんなスキームの、ご経験が、あるっていうところと、あと、春日さんも早いんですけれども、あの管理部門の方もめっちゃ動き早いんですよ。
はい、起業家なので起業家の気持ちも分かるっていうところなので、かなり今回伊藤さんの お気持ち もう常にあの配慮されて、でここはもう約束したからもう絶対裏切らないみたいな、ところを感じさせるやり取りが、大きかったんですね。なんでやっぱりそこの経験がある上でリネスさんの気持ちの配慮したスキームをちょっとこうなんか考えてなんかすぐ出してくるっていうところの春日さんがすごいなと思いました。40億って決まったプロセスあると思うんですけど、伊藤さんと差しでやるんですか、金額ですか、はい、とか。そうですね、まあ、あの売り主さん、まあ、また並びにウィル・ゲイツさんで一緒に3社とかで喋る。そうですね、3社でも話しましたし、皆さん同席したりするんですね。あ、そうですね、はい、うん、皆さん忙しいんで30分のショートミーティングの中とかでも結構イシューが出てくるんで、私も同席してかなりしっかり理解していかないと、うんうんうん、あのフォローもできないですし、でやっぱりなんか人の気持ちってそんななんか30分でこう伝えられて、まあ、しっかりあじゃあここは気になるってところはフォローさせていただいてっていうようなところはやらさせていただきました、うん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 、どうでした、そのプロセスっていうか。そうですね、 まずあのやっぱりこれコミュニケーションとしてはやっぱり仲介会社を挟むときって、うん、やり取りが直接的にできないケースって意外とあったりするじゃないですか。ここはあの吉岡さんやあの、うん、伊藤社長にもお話しさせていただいて、うん、もちろん間には入ってるんですけれども、うん、例えばあのメッセンジャーとか、うん、チャットツールとかでも あの直接的なコミュニケーションは取らせていただいてましたし、うん、何度か食事も行きますし飲みに行かせてもらったりとか、まあ、そういうのをこうやらせてもらえる、うん、まあ、もちろん監督はいただいてると思うんですけども、うん、そこをまずちゃんとこう売り主買い主同士のこう信頼関係作りというところにこうかなり支援いただきましたね、はい、なんかあの M&A の、 その仲介やられてる会社さんの中に、まあ、僕もその ちゃんとなんかその どういう人たちがいるかっていうのは大手さん以外は分かってないんですけど、なんか質問も例えば仲介がいや全部まず Excel で俺にくれで出しますっていう、常に経過させたがる人もいるとかいないとか、そこってもう本当に方針だと思うので、全然あのそれが絶対いけないってことはないと思うんですけど、今回に関しては全部スプレッドシートを3社共有しながら、うちがそのまま打ち込んで INE さんがそのまま打ち込むっていう形をと取りながら、で間はこうレビューしてもらうっていう形でした、うん、論点になった時はこう一緒にディスカッションする、ただそれ以外の作業は双方直接やるっていう形のスピード重視でいきました、うん、わもうだからクラウド上で DD してるみたいなもんですね。そうですね、うん、そうですね、まあオンラインがほぼ、また僕いい表現しましたね今、うん、クラウドと DD あんまり揃ってない最後、はい、この吉岡さんにコーディネートしてもらって行くぞっていう瞬間で どんな感じだったんですか。ブルりませんこの規模。あのそのぐらいの M&A でやっていかないと、まあ、会社としてもレバレッジの効いたその成長実現できないので、うん、そうか、まあ、どちらかというとこうやんなかったことのリスクの方が大きいなと思って最後はやりましたね。M&A って本当最後あの いつ何があってひっくり返るか分かんないじゃないですか。そうですね、なんか大地震が来たりしたら一瞬で止まるでしょうし、うんうん、まあ、その天災があった場合とか、うん、最後どんな感じだったんですか。移行表明のタイミングでもうかなり覚悟を決めて、もう多分どんな荒波が来ても、うん、なんか俺はそれを超えていくんだっていう、うん、なんか熱い思いを感じました。うわー、さすが平成の、はい、っていうか今回の、まあ、M&A、まあ、全てそうだと思うんですけど、まあ、いろいろなんか、あるんですね。やっぱりそこのなんていうんですかね、課題解決力というか、あの素早さみたいな、ところで春日さん並びにあのポードさんの管理部の方々は相当すごいなっていうふうに思ってます。はい、これはやっぱりポート社としては、まあ、M&A はまあそういうふうにやっていこうっていうのが一つの方針としてあるわけですもんね。そうですね、まあ、M&A はそのやっぱりスピードですよね、うん、はい、で僕だけ早く動いててもしょうがないじゃないですか、うん、あの M&A の専任の担当をつけた、あ、そうですか、はい、もうソーシングもそうですけど、うん、DD も一緒にガシガシ進めて、で社内 あの管理部門のメンバーまたは外部の専門家を巻き込んでいくっていうのを、うん、あの M&A の担当がやってますね、うん、はい、やっぱりあの事業の DD のところがあの春日さんかなりしっかりあの細かく、うん、ディティールも把握されてうん、らっしゃるんで、やっぱり事業の解像度がむちゃくちゃ高いですね、うん、やっぱりあここまで見ればあの M&A 後の PMI の、 あの成功角度とかスピードとか、伸びしろとかがあの相当見通せてるなっていうような、ところなんで、しっかり過去のなんか売上利益だけじゃなくて未来このだけいけるんだっていうところも踏まえて意思決定とかオファーができるっていうところが、ポートさん本当すごいところで強みだなっていうふうに思ってます。ポジションの中ではその M&A してその型みたいなのができつつあるわけですもんね。そうですね、やっぱりあの過去に10件程度の M&A っていう形でおっしゃっていただいたんですけれども、まあ、とはいえですね約8件ぐらい全部売却して、あ、まあ、買ったけれども、うん、まあ、そのままその年中に全部売っちゃったんですね。でやっぱりその M&A のやり方をブラッシュアップしていかなきゃいけないなっていうところで、まあ、
買って売ってを両方やってみて、うん、でこの中計を出したあの昨年のタイミングから、うん、まあ、あの M&A の方針を大きく切り替えて、うん、あの昨年は2件、うん、やって、で今期はこの1件という形ですね。ひろこさん、今あのそれこそポートさんの大型が決まり、はい、収録共有数は27件ですけど、でも言うても月に1件決まってるってことは、はい、まあ、要は進んでる案件とか結構あるわけですもんね。今なる、はい、下手したら動画公開時には30件上がってる可能性もあります、はい、すげー、頑張ります。これやっぱりあの吉岡さん一人じゃ抱えきれないじゃないですか、はい、そのメンバーたちが何件ずつみたいな感じで分担制でやってるんですよね。あ、そうです。アクティブ案件でいきますと、一人が担当してる案件は、10件前後ぐらいだと思います。おー、アクティブで、はい、うん、決まる時期はバラバラですもんね。あ、そうですね、はい、大体、あの2ヶ月から4ヶ月で、決まるのが、6割ぐらい。うわー、早っ。でさすがに2ヶ月以内で決まるのは 5% ぐらい、うん、でもあるんですね。 ですね、うん、でっていうような、形ですね。比較的クリックリーな M&A が、はい、そうですね、はい、あのもう半年以内で決まるのがもう大半で6割ぐらい。というかまだ2年ですもんね。はい、そうです、はい、そうです、はい、統計にちょっと値しないかもしれない、値しないかもしれないですね。ということは、はい、4ヶ月以内に決まるってことは価格としてはなんかそんなになんか大きなものじゃないですよね。一桁億とか。そうですね、うち最低仲介手数料は200万円なので、もう1000万円ぐらいの事業譲渡のディールサイズも OK なんで、うん、なんで実際過去6割が事業譲渡で、うん、まあ、4割が株式譲渡っていうような形です、うん、で多いレンジでいくと、2000万円から3億円ぐらいの、ディールが多い、ディールがあの数としては多いです。ただ最近ですね、10億円超えのディールのご相談が、はい、増えてきているっていうような形ですね。あと、うん、我々事業承継案件0件で、ビジネスさんが20代30代40代の、まあ、若手ベンチャー経営者なので、うん、まあ、ベンチャーの M&A だったらビルゲットというのをお願いします。なるほど、なるほど。ベンチャー企業の M&A なら M&A バンクじゃなく、まあ、M&A バンク と、ウィルゲート M&A。 なるほど、なるほど。この先ウィルゲート M&A どうしていきたいみたいなのをあの聞いてちょっと最後締めたいと思うんですけど、ウィルゲート自体も、まあ、過去、4回買収2回売却っていう経験がありまして、やっぱりこう起業家って片道切符なので、なかなかこう選択肢が少ないなというのを思ってまして、で新規事業も毎回当たるわけでもないので、事業ポートフォリオを見直したりみたいなところも必要ですし、まあ昨今も IPO するのも本当にもうなかなか難しくなってきてるってところなんで、もう少しこう M&A の選択肢を起業家の方々に持っていって欲しいなというのを思っているので、うん、このベンチャー領域 IT ウェブ領域の M&A においてはナンバーワンになっていきたいというところで、もうひたすら積極投資をして、うん、もう8人ぐらいの規模を、はい、20人30人と、うん、はい、今後数年間で増やしていきたいので、まあ、ぜひ、売りたい買いたいがあれば、うん、私の Facebook、Twitter に連絡いただいたりとか、直でいいんですよね。はい、直でです。はい、あと採用も激しく、行っておりますので、まあ、エージェントの方とか、人材紹介の人に、はい、人からも人紹介してほしい、はい、あとジャパンストックチャンネルを見てるようなこう意識が高い、はいはいはい、方が社員の方もいらっしゃればですね、うん、ぜひ、ウィルゲートご検討いただけたらと思ってます。春日さん、最後にあのポートとして これからの、まあ、M&A の方針も含めてあの こうしていこうみたいな。 M&A はですね、やっぱりあの、まあ、当然売り主さんもそうなんですけど、やっぱり加えて、まあ、従業員、まあ、そういったあの方々全てのステークホルダーが、まあ、プラスに、うん、なるからこそ、まあ、我々が M&A をさせてもらう意味があると思うんですよ。我々の業績の成長もそうなんですけれども、うんうんうん、結果的にその彼らのプラスが我々の業績にもヒットするというふうに思ってますので、うんうん、まあ、まずはそういった M&A をあのきちんと作っていきたいなというふうに思ってます。うん、はい、閉まりましたね。ありがとうございます。僕自身が面白かったな。ゆうさん、これあの一件決まるごとにこれやりましょうよ。いいんですか。いいですよ。じゃあもちろん。はい、はい、ということで今日は、ウィルゲートの吉岡さんとあのポートの春日さんに来ていただきました。今日は誠にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。